今日は MC ヤマヒーです。皆様お晩でございます。今日はですね、台風をぶっ飛ばせライブ、先々週ね行われました、そのライブのスピンオフということで、3バンド来ております。まず、角田からスペア座、どうもスペア座です。トップバッターをね務めてもらいます。頑張っていただきましょう。それから、2つ目3つ目、柴戸バンドクラブですね、F 中ファイト、声をちっちゃい F 中ファイト、そして、トリを務めます44、お客さんもぎっしり入りまして、とても熱い感じになっておりますけども、ちょっとね機材トラブルがございまして、スタート遅れましたが、これから盛り返していきたいと思います。それではトップバッタースペア座お願いします。よろしくお願いします。録画はしてる。さあ今日は皆さん楽しんでってくださいね。
したスペア座と申します。どうもよろしくお願いします。電池で持っていた。あれ？あった。あります。お疲れさんです。
アザと申すんですが、スペシャルアザーズという、国内のですね、フュージョンバンドの、コピーをやっております。はい、ありがとうございます。早くもライブ告知しちゃいますか。ネタもないし、でもまずあっちだね。実はですね、今日実は角田の方でですね、明日やるライブイン角田っていう角田市の障害学習課主催している、ライブイベントがですね、角田市であるんですけれども、実はそちらにですね、この今ベースを弾いている澤田君と、ドラムを叩いている菅野さんがですね、そちらの方でまた別なバンドで、出演いたしますんでですね、明日日曜日暇だっていう方はぜひ遊びにいらしてください。ありがとうございます。実はライブ告知もう一個あるんだけど、それは次の曲が終わってからのネタにしてあまりネタがない。そう、なくなっちゃうから。じゃあ、いきますか。
発でここまでよくできるね。ダメなんですよ。いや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 、実は2週間前のその台風のぶっ飛ばせライブから、実は1回も合わせてなくてですね、久々になんかね、2発ぐらいはできるかなと思った。初勝負、いいね。なんかこれこそライブだよね。これこそライブ。はい。さて、もう一個あったっていうライブ告知もう一回しちゃいます。もう一回違うやつですね。12月21日、角田の仙南真剣ファクトリーにおきましてですね、闇鍋ボリューム8が開催されます。そちらの方にですね、私たちスペア座も、今のところ、出ようっていう風になってますのでですね、ビール飲み放題、飲みながら、しかも食べ物も食べ放題で、見れるライブなのでですね、ぜひ皆さん、美味しい真剣ファクトリーの料理を食べながら、美味しいビールを飲みながら、ライブを楽しんでみてはどうでしょうか。盛り上げた。はい。そんなこんなで最後の曲ですね。こちら今までやってきた3曲はですね、スペア座の曲だったんですけど、今回、最後の曲はですね、別なバンド、フェズっていうフュージョンバンドがいるんですけど、そちらの「暁」っていう曲を皆さんにお送りして、私たち最後になりますので、次にですね、F中ふぁいと待ってるんで熱いライブを見せてくれると思います。それでは私たち最後の曲です。聴いてください。片付きありがとうございます。「
うちのバンドレパートリーこの4曲しかないんですなのでですね、アンコールもらってね、タダで帰るのもあれなんで、最後に一番最初にやったエムスをですね、忘れたわ。忘れたんですよ。最後そのエムスをですね、フルじゃなくて最後の部分だけ。最後の部分。やりたいと思います。最後の別にみんなでそれもう終わった後に最初から全部やるんですか？最初からやれ。忘れたわ。じゃあ最後にやりきったんですよね。さあ最後に最初にやったエイムス最後に聞いてお別れとしたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。最後に手拍子お願いします。スペア座の4人にもう一度皆さん大きな拍手お願いします。ぜひじゃあね、2人のメンバーは明日も頑張ってください。ぜひ賞を取ってもらえるようにね期待しております。